ハロー、ニメハオ、こんにちは、シャンメイです。本日はファイナルファンタジー14第335回配信を撮っていきたいと思います。本日は、破術師の報告からいきたいんですが、その前にミニオンをカンパニーチェストからまたいただきましたので、ミーアキャットさんを今日は出していきたいかと思います。フリカンの皆様いつもありがとうございます。うふではミニオンリスト、マウントリストを出しているミニオンリスト、ミーアキャット、徘徊周辺に生息する小動物、地面に巣穴を掘って家族単位で暮らしており、太陽が昇ると地表に現れ直立不動で体を温める。海岸で修理を行っていた潜水艦に好奇心を抱いて侵入したことで大冒険の旅に出ることに。でもあれですね、これ実在する生き物だね。出てる、あ、出たかな、あ、なるほど、あ、完全に本当に直立不動の餌を、反応は、あ、でもこっちを見上げてくれる感じがする。あ、変わらん、ちょっと待ってよ、撫でる。なんか不思議な動きするねなるほど、ミーアキャットさん、よいしょ、こんな感じ。よし、では報告をしていきましょう。トゥビルゲームさん、おかえり。いろいろ聞きたいことがあるんだが、まずはクーリヒャが手配していた袋を私に託してもらえるか。謎めいた皮袋、持ち主から問い合わせが来ていてね。大切な商売道具らしいから私から返しておくよ。クリヒャの門出に私も少しは貢献したいしね。それにしてもクリヒャはやっと出版したか、出版だね、出版したか。本当に自分が望む場所へ。お前さんのおかげだ、ありがとう。ずっと心配だったのさ。あの子は破術と戦術策定以外は鈍くて自分の気持ちに気づかず苦しそうにしてたからね。今後あの娘が苦手としていた戦闘だって上達するだろう。なんせギルドマスターの直接指導だからね。二人して一層破術に没頭するだろうさ。これはひょっとするとお前さん、破術が大発展する歴史的一歩を刻んだかもしれないよ。いつか二人に再会した時、対等に渡り合えるようお前さんに新しい技を授けるとしよう。広範囲に様々な効果で大幅に生命力を奪う術だ。ほう、デイン、フックはね多分全部下がるね。じゃあお金かな。コンプリート。イエイ、ベイン。問題はどこにいてようだよね。ここかな。後で場所を考えよう。こうかな。どうしよう、ここを入れ替えようか。難しいね。
よし、じゃあ次のクエスト受けていこう。トゥビルゲームさんに。でレベル30クエスト、豪華の召喚獣。魔術師ギルドのトゥビルゲームは冒険者に任せたい仕事があるようだ。ジュジュ。いや、シャンメイ、よく来てくれたね。お前さんに話があるのさ。聖コイナク財団という学術研究組織からなんだが、シャンメイ宛てに依頼が届いていてね。彼らは現在進めている特別な研究の協力者として、蛮神イフリートを討伐した経験を持つ魔術師を迎えたがっているらしいんだ。お前さんが蛮神討伐というケウナス経験を持つ魔術師であることをどこからか聞きつけたんだろうね。少しでも興味があるのなら、グリダニアのアプカルタキにいる財団の研究者やミトラを訪ねてみてはどうだい。あれだね、街中にあるあの滝だね。ん？これ何？ちょっといいかい？レベル30クエスト、学問のすすめ。魔術師ギルドのムリーには冒険者に任せたい仕事があるようだ。受注。うむ、あなたなら適任かもしれませんね。実は最近、実力ある魔術師を紹介しろと妙な男性から迫られておりまして。魔術師ギルドに所属している方らしいのですがね。何でもある学術調査に協力してくれる魔術師を探しているのだそうです。魔術を探求する者にとっても有益な調査だとおっしゃっていましたが、果たして本当かどうか。何せ魔術師にはそやな輩も多いですからね。ともかく興味がおありでしたら、魔術師ギルドのアルカゾルカという方をお尋ねになってはいかがでしょう。なんかノルカソルカみたいな名前だね。じゃあ魔術師ギルドまで先に行っちゃおうか。違う、魔術師ギルド前。そう、お、アルカゾルカさん。もしかして魔術師ギルドから派遣されてきた人？いやはや、実にいいタイミングで来てくれたね。早速話を聞いておくれよ。僕は魔術師のアルカゾルカ。おっと、そこらの筋肉だるまとは比べないでくれよ。新時代を生きる頭脳派魔術師とは僕のことなんだから。僕はね、魔術をさらなる高みへ導くために伝説のニーム海兵団について調べているんだ。今より遡ること1500年以上前、第五西暦時代のバイルブランド島にはニームという名の海洋都市が存在していた。当時は魔法文明の流星期でね、魔法を乱用した戦乱魔大戦がエオルゼア全土で巻き起こっていたそうだよ。少数の魔導士しか保有できなかったニームが、そんな中独立を維持できていたのは海兵団の存在があったからだと言われているんだ。斧を持った多数の海兵と少数の魔導士で構成された伝説の最強軍団ニーム海兵団。その強さの秘密を知ることができたら、魔術師である僕だけでなく魔法使いである君にも益があると思わないかい？でもちょっとした問題があってね。大枚はたいて冒険者から購入したニーム時代の遺物が輸送中に盗賊に奪われてしまったそうなんだ。犯人は東ラノシアのレインキャッチャー樹林にある船着き場近くで通行人を襲っているらしい。まずは盗賊退治に付き合ってくれ。さっき近く行ったんだけどな。まあまあこういうこともありましたよね。さあそれではどうしようか悩むね。これはでも近場だから行くのもありかな。これはちょっとグリダニアに戻った時だな。じゃあですね、ちょっと今から
一度ハーフストーンか、あっちまで行きまして、ちょうどですねサハギン族の有効度が中立マックスになりましたので、これをちょっと受けていこうかと思います。ではサハギン族サプサ産卵地までワープです。さてサハギン族のサプサ産卵地までやってまいりました。先ほど気づいたんですけど、これをご覧ください。ミーアキャットさん肩に乗ってくれるんですね。かわいいですね。さてではノーブさんに話をしていきます。レベル46クエスト、カイマの名は潮騒に乗って、ノーブ育成地のノーブは冒険者に頼みたい仕事があるらしい受注。シャメ聞いてくれ。サンゴの森と奴らに従う海賊団海蛇の下が西ラノシアの沖合で再び人の船を襲撃したらしい。今回は奴らに遅れを取り、まんまと船を沈められたが、今回こそは何としても阻止しなくてはならん。これ以上人勢力を刺激すれば人の王様黙ってはおるまい。このままではいよいよ全面戦争となろう。そうなる前にサンゴの森の愚狂を防ぐのだ。ジャメイよ、急ぎ商船スワロー号に向かい、サンゴの森の一味を退きで来てくれ。我らは海を泳ぎ海中の敵と対する。しかしヒレもエラも持たぬお前はそうもいくまい。我が息子怪獣使いのパーアの力を借りるがいい。怪獣使いパーアの飼っているエルブルツとは人を乗せて海洋を巡航できる特別に訓練された個体だ。頼んだぞ。よし行きますか。じゃあパーさん、ノーブの親父から話は聞いている。あ、これはでもサンゴの森は海蛇の下の海賊たちを従える上、凶暴な戦闘用のエルブストを何匹も飼っている。敵は多勢、戦の準備は万全にして臨めよ。俺のエルブストに乗って沖合の商船スワロー号に向かうか。はい、さあ頑張ろうか。だからだんだんエルブストくんがちょっと可愛く見えてくるんだよね。さあではやりますか。船長、な、何者ですか。まさか襲ってきた海賊の一味、え、我々を助けに来てくれたのですって。船もなしでこんな沖合まで一体どうやって。いや、今はそんな話をしているべき時ではないですね。私は商船スワロー号の船長、現在乗組員たちに脱出用のボートを用意させているところです。しかし避難完了にはまだ時間がかかります。どうか看板にいる敵を討伐し足止めをしてくれませんか。どの敵でも構いません。とにかく数を減らしてください。心得た。へいへい、へい、シールドームめっちゃ今え、何の音なの。不思議な音が。減ってくればこっちのものですよ。
これで5体。え、こんなシンプルなクエスト D。 足止めをしていただいたおかげでこちらも準備完了です。よくやってくれました。私たちも脱出しましょう。船を残すのは惜しいですが、悔しいですが、魚の餌になるよりマシです。ひとまず最寄りの港であるエールポートに向かいます。現地の酒場でお会いしましょう。ほう、これは続きがありそうですね。じゃあ現地の酒場で。あのクエストない、これどう、この間のここだっけ、酒場違った。たゆたう歌声の時のあれかな。あ、スワロゴの船長さん大丈夫かい。ああ、冒険者さん、ありがとうございました。船を失ったのは残念ですが、船員と乗客が全員無事に生還できたことはまさに不幸中の幸いでしたよ。最近の民間船襲撃事件に用心し、万が一のことを考えて脱出用ボートを用意しておいて本当によかった。備えあれば憂いなしですね。しかしこう頻繁に船が襲われちゃ商売上がったりです。ここ最近の襲撃事件はやはり全て同一犯、あいつらサハギン族の一味の仕業です。確か奴らは自らをサンゴの森と名乗っていました。自分たちはベニサンゴの海馬に引き入られた最強の海賊団だと。ベニサンゴの海馬だと。失礼、召喚はウルツコグルツ。このエールポートに駐留する国家団の将校士だ。船長、今の話は本当か？今の話というと、船を襲ったのはベニサンゴの海馬という頭目に引きられたサンゴの森というサハギン族の一味だということですか？そんな聞き間違いではなかったか。ベニサンゴの海馬、バカな奴が再びこの海に現れたというのか。塩越さん、何かご存知なんですか？15年前、西田の城を恐怖のどん底に叩き落とした最強最悪、冷酷非道のサハギン族の大海賊がいた。首から掲げた白サンゴの首飾りが人の返り血により紅サンゴのように赤く染まっていたため、ついた名が紅サンゴの海馬。その名を聞けば船乗りたちは、これ何ほのを結ぶ手を震わせ、恐怖によって心はしけの海のごとく荒れ狂う。当時のバラクーダ騎士でさえまるで歯が立たなかった。その名を久しく聞かなくなったため、てっきり死んだかと思っていたが、なんということだ。やつめ、生きていたのか。とにかくこれは重大な情報だ。キャンプスカルバレーのファルクブリダ中高生に報告し、国家団として今後の対策を練ることにする。はあ、そんな奴が現れたんじゃ命がいくつあっても足りないですよ。こりゃいよいよ廃業かな。あ、冒険者さん、お礼がまだでしたね。こんなものしかありませんが、よかったらこの極上のラノシアオレンジを持って行ってください。脱出の際に持ち出せた商品はこれくらいでしてね。本当ならばもっと冒険に役立つものを差し上げたいのですが。また戻るかあれ、出口。じゃあファルクブリダ中古さんのところまで。なんだかんだでこのキャンプスカルバレー結構使うよね。なんか全然行かない拠点もあるけど、あれ、ここじゃない。いや、報告でいいのか。
あれ？あ、もうノームの産卵地まで行ってよいと。じゃあワープかな。それではノームの産卵地まで戻ってまいりましたので、ノームさんに報告を。シャンメイ、話は聞いた。よくぞサンゴの森の野望を阻止してくれたな。船は奴らに奪われたが、犠牲者を出さなかったのは大主君だ。ふむ、この香りは。それは一体。ラノシアオレンジ、どうぞ。極上のやつ。彼らは食べるの？これは何だ？ほう、陸で採れる果実か。これは珍妙な色だな。お前たち、こっちへ行きなさい。あ、子供たちだ。親父、なんだこれ。食べ物？丸くて酸っぱい、いい匂いがするぞ。へえ、ラノシアオレンジっていうの？鬼ウツボの丸焼きとどっちが美味しい？シャンメイの土産だ。ちゃんと礼を言え。オレンジは後で皆で分けて食え。不平不満がないよう平等にな。ありがとうシャンメイ。子供らはいい。奴らのためになら私はこの命をいつでも捨てられる。シャンメイよ、お前に子供はいないのか。お前ほどの戦士であれば女王からさぞ多くの卵をもらっているのであろう。なんと、人は卵を産まぬのか。私もまだ知らぬことが多いようだ。だがお前も私、我らのことを多くは知るまい。例えば例のサンゴの森のことだ。奴らはサプサ産卵地内で最近になって頭角を現してきた一団だ。海蛇の舌を操り、戦場で多くの功績を挙げている。奴らの頭目はベニサンゴの海馬。お前が聞いた情報は間違いないのだな。うん、わかった。我らもあまりのんびりとしてはしていられないな。この海に再びベニサンゴの海馬が現れたとなれば。あ、ここまででいいんだ。コンプリート。認定になりました。お、フォウさんより満足デイリークエストを受注することができます。よろず屋より新しい商品も購入できる。あ、こちらにいるのがフォウさん。1個だけ受けてみるのか。じゃあこのサンゴの森の野望、レベル46クエスト、サンゴの森の野望。ノームの育成地のフォウは何やら憤慨していることがあるようだ。どうした、何を怒っておる。ヒルナシどもは海で生きられぬ宿命から船とそれを操る航海技術を学び身につけた。その努力、なかなかに見上げたものよ。潮に乗り、波に踊る。大海を自在に泳ぐ我らサハギン族にとって船だの無用の長物ゆえ、その知識は少ない。だがサンゴの森の連中はヒレナシを襲撃するため船の仕組みを配下である海蛇の下から学んでいるらしい。なんとも見下げた少年ではないか。電柱のいる打歩された小船に飲み込み、サンゴの森の一味を倒し訓練の妨害をしてくるのだ。これ以上奴らに小船を襲わせぬようにせねば。うん、パワーさんでいい？お、洋上の商船に行きたい。だんだん可愛く見えてくるでしょう、この乗り物。そう、何をする。普通に倒せかな、これは。
シュ。ソファー銀だけでいいのか。さあ、カモンカモン。あと一体。そして。これだけでいい。報告ってなってるもんね。あ、うん、大して大変じゃなかった。まあ46クエストだからね。この1個上が結構大変なんだよね。し、見事だ冒険者よ。サンゴの森目、敵であるヒレナシに戦い方を学ぶ姿勢、その心意気は立派だと認めてやろう。しかしその目的が民間船を襲い略奪するためとは、何とも情けない。まるで盗人だ。誇り高きサハ銀族の面汚しめ。なるほど、コンプリート。そんなわけで、あとは裏でちまちまとやっておきますかね、この辺。ではですね、ちょっと今回はここまでにしたいと思います。次回はですね、ちょっと一回グリダニアに戻ってで、イクサル族の、まあ、蛮族クエストですね。あの、ものづくりクエストが、まあ、レベル上がりそうですので、そちらの方、やっていきたいと思います。では、335回ご覧いただきありがとうございました。また次回配信でお会いしましょう。失礼します。